き上がりました。はい。熱いんじゃない？触った？触ってよ。でも触れたか、俺が触れたから大丈夫。はい。いただきます。ただきましょう。試食中です。美味しい？よかった。うん。俺もいただいてみようかな。端っちょいただき。あ、ごめん、ソースついちゃった。もう一個あるよ。もう一個チャンスがあります。もう一個食べます。食べよう。何これ、1個目が。肉汁が出るもん。うまいね、揚げ方。まあもう。はい。